おお、そうだね。これに呼んでください。直接中野社長に言ってください。前に使ってもちょっと今、ね、いや皆さんもぜひあのかなりのエクササイズになるということなので、結構ツイッターも更新しておりますのでご注目いただきたいと思いますが、さあ、ね、限られた時間でいろいろお話しに行きたいと思いますが、高野さん、はい、今年で3回目、過去は1勝1負け、半端なくると負けないというシーンが続きます。藤田金属J1 で羽ばたけ、プライドを踊る方、セブンイレブンジャパン、あなたと太陽でありたい、最優印刷、アイルとともに新たな挑戦、応援制作所、新潟生まれ。コナミデジタルエンターテインメント、
チーム。まもなく後半戦の開始です。引き続きこまめな水分補給、熱中症対策をしっかりとお願いします。足元には十分ご注意ください。